クローバープレゼンを起動してクローバです。妄想版のライジングスもどきでパワーポイントを起動しました。この資料でよろしかったでしょうか？はい、OK。はい、勝手にオーガナイザーを名乗っています。Twitter アカウントで Google ホーマーと申します。よろしくお願いします。今日はですね、IoT LT の本体の、講談はですね、初めてになります。ちょっと勝手がわからないので、ノリもわからないのであれなんですけれども、今日はですね、電子レンジでチンして作るコグナイズ4足歩行ロボット。ちょっと何言ってるかよくわかんない内容だと思うんですけど、この内容でですね、お話をしたいと思います。これが本日のレシピです。コグナイズ1個、モバイルバッテリー 120g、サーボモーター小さじ4杯、それから両面テープ少々です。はい、それで、勘の言い方はですね、もう大体察しはついてるかと思うんですけれども、勝手に動画が始まってちょっと段取り狂っちゃったんですけど、お弁当を温めてる、3分間でオーガナイズを使ってロボットとそれからプログラム両方3分間で作っちゃいます。今もうスタートかかりました。電子レンジのタイマーの表示出してありますので3分間カウントダウンしておきます。仕組みはですね、モバイルバッテリーをロボットの筐体に使います。それで、サーボモーター4個を足、そしてサーボモーターに付属してくる、サーボのフォームですね、これを、足として動かします。で、今、ちょっと両面テープで貼り付けるために、細工をしているところですね。はい、両面テープでサーボモーターを貼り付けます。はい、そして、サーボモーターのケーブル4本を、ログナイズに差し込みます。両方別々なので、間に、オス変換の、変換器を入れてますけれども、基本的に電気的には直結ですね。この辺をオーガナイズすごいと思います。はい、4本刺さりました。でケーブル邪魔なんで、モバイルバッテリーの筐体にちょっとグループ巻きにして、形を整えて、バッテリーを接続ですね。はい、ここまでで、1分半経過です。残り1分半でですね、プログラミングします。オーガナイズのですね、JavaScript 以外に、ブロックプログラミングもできますので、今回はそれを使います。で、当然基本構造、プログラミングの基本構造の部品は揃ってるんですけれども、オーガナイズのいいところはですね、いろんな IoT 機、LED だとかサーボモーターだとか全部部品が揃ってますので、今回はサーボモーターを使いますので、それを部品として、今登録をしているところです。で、サーボモーター1個3つのピンがありますので、かける4で12個ですね。これを、ピンのアサインの順番に今登録をしているところです。はい、まもなく、サーボモーターの登録自体が終了します。はい、これでサーボモーターの登録終わりましたので、あとは実際に、歩くための足の、こういう動かす角度ですね、サーボモーターにアングルを設定していきます。はい、残り約10秒です。5、4、3、2、1。はい、ちょうどお弁当も出来上がったところでプログラムを完成しました。はい、で最後に、スタートボタンを取り付けて、表にしておきます。はい、そこからやめてますね。はい、こんな感じです。
一応細かにですね、データを挙げておきました。組み立て方、それから、フルステートメントのプログラム。ここでちょっと皆さん見てください。非常にど素人でですね、本当に3分で4つ方向をできちゃいました。オブナイズすごいと思います。はい、皆さんもどうぞよかったら試してみてください。ありがとうございました。ありがとうございます。やっぱね、ブロックプログラミング環境がですね、強いな。そして、オブナイザー、Google フォーマーというのが、はい、すみません。ゴール。さんに怒られますオブナイ、Google フォーマーっていうアカウント名で、オブナイザーっていう名前は Google フォーマーです。はい。じゃあ、皆さんもね、ER がどこにかかってるのかよくわかんない。Google フォーマーさんとかTwitter とかでよく見かけしてたんですけど、アイコンしかないんで、本人